日本若個建飛鳥時代的定元宮，是會當見證日本政治轉型的一項遺跡。目前第48屆世界遺產委員會是已經進入最後的階段。日本提報的飛鳥定元京都這項遺址是真有機會，讓人列作世界遺產。位於日本奈良縣京原市的這座圓條啊形狀遺跡，就是日本飛鳥時代後期定元宮的所在地，伊是日本頭一個學唐朝首都長安興建的宮殿甲都市，也是日本真濟以天皇為中心的中央集權體制歷史現場。公元第6世紀後半期到第8世紀初期的100多年，被稱作飛鳥時代。यहाँ那所有的飛鳥地區，除了京原市，大致上也有明日鄉村，也有英吉市這的行政區。日本人の原点の場所がこの奈良であり、飛鳥であり。這個明日鄉村的遺跡叫做石舞台古墳，聽講內底大概是飛鳥時代皇帝老母也是家後的親情掌權的代表人物孫武媽祖，伊擁護日本頭一位女性天皇推古天皇，輔佐聖德太子，落權超過半世紀，也建立有名的這個飛鳥市。この飛鳥の地はですね、日本で初めて仏教文化を受け入れて、今日本に続くさまざまな日本の文化が生まれたところ、発祥の地というふうに言われていますし、それともう一つは日本人の心のふるさと、そういうふうにも言われていますね。日本共同社媒體報道指出，這個飛鳥幫涵宮遺跡加上石舞台古墳以及定元宮遺跡這個申請納入世界遺產的總共19座。不過學者認為講，以後若是要吸引深度旅遊，也有傳承歷史，需要靠這個新科技來輔助。なかなかそれでは一般の方が来られた時に理解ができないというところになりますんで、古墳などはこんもりした山になってたり、石室が見えたりしていますけれども、お寺あるいは宮殿というのはもう地下に埋まっています。最近はですから一部復元をするというようなことをしたり、あるいは最近のことですから AR とか VR というようにタブレットをかざすと当時の風景が見えると。公視新聞，徐嘉玲編譯。